なんかさ、TS の写真もうちょっといいのがあったというか、いや別これも悪くないんだけど、なんか数秒ずらせば、こうもうちょっと背筋が伸びきって、腕も伸びきったなんかこういい感じの写真があったんじゃないかなと思うのは、自分だけでしょうか？自分だけですね。それでは動画行きましょう。皆さんこんにちは、ゼンちゃんです。というわけで今回は TS 和田剛さん使っていきたいなと思います。早速育成してきました。で、予告通り2体持ちです。まあ、やっぱり和田選手リアタイだとね、通常の方が強いので、まあ、ホークス純正やってる人は特に2体持ちをね、おすすめしてます。 TS の球種はね、ツーシームもないしカットボールもないんで、まあ、スラカットの配球もできないし、ストレートとツーシームの出し入れもできない。まあ、この球種だとさすがにね、リアタイは厳しいです。ただ特殊能力むちゃむちゃ強いんですよ。伸び20丸対ピンチ対強打者ということで、まあ、相手の能力もむちゃむちゃ下げれるし、対ピンもある。まあ、この特殊能力とフォークだけね、まあ、通常にないフォークだけを、まあ、通常の方にね、持っていくことができれば、まあ、かなり強いピッチャーになるんですけど、まあ、プロスピにね、そんな融合機能はないんで、まあ、ここだけはちょっと TS が勝ってる部分かな。ちなみにホークス純正やってる人ね、まあ、TS の和田選手を絶対に取らないといけないかと言われると、まあ、正直そうでもないんですよ。というのがね、通常の和田選手73のオール全動値、こっちの方がね、使いやすい時も出てくると思います。で、球種とかはね、先ほど言った通りこっちの方がリアタイには向いてるんで、まあそうですね、通常でも十分じゃないかな。ちなみに現時点で 9A に乗せれることができる選手は、デフォルトで 9A の選手が坂東選手、森選手、千賀選手、石川選手、モイネロ選手、杉内選手、又吉選手、和田選手、まあ、ぴったり8人なんですよ。なので 9A のコンボを出したいのであれば、まあ、TS の和田選手必要になってくるんですけど、まあ、あと3人もね、通常追加来ますし、まあ、その誰かしらはね、絶対に9A に乗せれると思うんで、まあ、そう考えると、まあ、必要かと言われるとちょっと微妙なんですよね。ただですね、スタミナ A は千賀選手、エキサイティング石川修太選手、まあ、あとは杉内選手と TS 和田選手、この4人しかいないと思いますし、まあ、スタミナ A の選手がね、追加されるかどうかが結構微妙なんで、まあ、スタミナ A4 人出したいっていう人は、まあ、TS の和田選手ね、必要になってくるんですけど、まあ、そんなにね、必須なコンボじゃないと思いますし、まあ、やっぱり高純正やっててもね、なんか通常の和田選手で十分な気はしてます。今回はですね、ヒヤミホークス魂に、まあ、この特殊能力が乗ればね、かなり相手の能力を落とすことができると思うんで、まあ、球種はね、あまり TS はリアタイに向いてないんですけど、もう相手の能力を下げて頑張ってね、この球種で抑えていきたいなと思います。これ相手の方、視聴者の方じゃない？さすがにこの言い回しは視聴者だと思いたい。さあ、極みホークス魂出ましたね。現状でも丸選手の能力がかなり下がってるんで、まあ、対強打者っていうね、かなりあのバカげた特能があるんで、まあ、かなり相手の能力は下げれると思います。極みの坂本選手に伸びが出てこんな感じか。やっぱあれですね、あの純正の極み魂は偉大だし、やっぱ伸びとか対強打者ほんと強いですからね。まあいいボール。ただね、本当に決め球はない。正直あの全くリアタイには向いてない。逆に通常が向いてるんでね、あのホークスの、あー、うっそ入るのこれ。続いて対強打者出ました。相手の吉田選手スピリッツ3800なんですけど、とんでもない能力になってますね。いやー、でも捉えれるよな。いや本当にね、フォークだけ通常に追加してほしい。あと特能ね、今の球種に特能とフォークが追加されたら、本当化け物になるんで。ホークス純正のエースってね、千賀選手と見せかけて実は和田選手ですからね。しかも和田選手今年ですね、41歳で自己最速の149キロをマークしてます。すごいね、41歳で自己最速っていうね、多分10年後ぐらいには155ぐらい出してますよ。で、普通に成績もいいんですよ。まあ、あんまりね、登板はしてないんですけど、まあ、防御率 1.9 で、まあ、ウィップとかね、被打率も低いんで、和田選手シリーズ2でね、結構強化される説があるんですよ。ってなるとやっぱ TS いんのかなっていう、先ほど言った通りね、 9A を現状出したいんだったらまあ必要なんですけど、まあ、絶対 9A の選手追加されますし、だったら別に通常でもいいんじゃないかなって思っちゃうんだよな。
あーボールやばい、非常にまずい、全然打ててない。さすがギータ、もうこういう時一振りで解決してくれますからね。まあ、ギータは本当に前半戦の後半ぐらいからね調子上げてきて、まあ、オールスターでも一発打ったんで、もう希望としてはね後半戦打ちまくって、まあ、なんだかんだ3割25本ぐらいにね、まあ、乗せてくれることを期待してますね。ダメだ。お、伸び大強打者出ました。え、これ小笠原さん多分 SP4000 だよね。 SP4000 の小笠原さんがミート51パワー62、もうこれですよ、これ強すぎでしょ。せめてカットボールあればね、まだスラカットでどうにかなるんですよ。あの TS の杉内さんもねそれでどうにかなるんで。でもさすがにね、もうなんか正直すぎるよね球種が。これは正面でしょう。それにしてもさっきの坂本選手の逆方向はうまいこと打たれたな。まさか入るとは思わなかった。でも多分神宮じゃなければ入ってないんじゃないかな。いやあれで入っちゃうもんな。よーした。いや本当はねゼロでいけた気がするな。あのサークルチェンジやっぱ不要だったか。さあこれはセンターにポテント。で打順ね見てもらったら分かる通りちょっと変えてます。え、前までね2番井口さんだったんですけど、ちょっとやっぱセカンド井口さんってね本当に守備範囲狭いんですよ。これね使ってる人じゃないと分からないと思う。あのセカンド最初適正 B の周東選手守らせて代打出して井口さんみたいな感じにしてます。なんでまあ2番にね、ノムさんを、持っていってるわけですね。そう、ここで、代打出します。さっきから詰まった打球ばっか打ってるんで、ここら辺でしっかり会心の当たりを打って、この試合をね締めくくろう。よー、さすがラインドライブ降格。じゃあ2試合目は同じく TS で登場している、左のエースね杉内さんで試合やっていきます。杉内さんはね和田選手と結構球種似てるんですけど、なんかカットボールがある分こっちの方が抑えやすいと思うんで、あのカットボールがつくだけでこんだけ変わるよっていうのを見せたいんですけど、いきなり打たれたな。んーやつはよね、佐々木誠さん取れるよね。ただ特能はね、和田さんよりは弱いんで、まああんまり能力は下げれないかな。その分ほんとスラカットでどうにかしようっていう感じですね。詰まってるよ。まあまあ言ってもしょうがない。どうしよっかな。よし、詰まってる。やっぱカットあるだけで違うんだよな全然。まあ、TS 4段でね和田さんが追加されて、まあ、今ホークスの TS 投手野手が2人ずつ、あと5、6段、多分6段でポンちゃんかな。いやどうだろう、5段もあり得るけど、なんか個人的にはね5段サプライズで、まあ、鳥越さんか、藤本監督のどっちかを出してほしいんですよ。なんで願望はまあ5段でどっちかで6段でポンちゃんかな。まあ、一応予想はそんな感じにしときます。まあ、今回ね TS4 段のラインナップ予想して、あの的中させたのがただ一人だったんですよ。で5段はね本当に完全に純正向きのガチャになってるんで、逆に誰出てくるかわからないんですよね。基本やっぱ能力が低い選手がね出てくるのが TS5 段なんで、なんで TS6 段で、まあ、半分ぐらいねあの当てたいなと思ってます。まあ、また配信するか、もしかしたら TS6 段の予想動画出すかわからないんですけど、ちょっとね TS6 段はねあの TS4 段あんまり当てれなかった分、結構当てたいなと思ってるんで、またね、TS6 段は、全力で予想しようかなと思ってます。ギータしか打たん。やばい、実況中にしゃっくり出てきたんだけど、やばいマジで。しゃっくり止めたい、しゃっくり止めたいけど、しゃっくり止めるためにはやっぱあれじゃない、水を、自分は水流し込めますね。空気、あの息止めるよりはいつもあの水流し込んで止めるんですけど、って言ってたら止まったわ。え、しゃっくり2回で止まったんだけど。あ、まあ、要するに今回の動画で言いたかったことは、あのホークス純正やってる人でも、正直 TS の和田選手じゃなくて通常でもいいんじゃないってことですね。特にリアタイしかやらない人はもう 100% 通常の方が強いんで、まあ強いて言うなら去年ぐらいかな、去年か、20の私立かな、そっちの方が強いんで、そっちを使いましょうということで、そもそも今年のね通常の和田選手がちょっと弱体化してるんですよ。スライダーの変化量が一つ落ちてタイピンもなくなってるんで、なんでまあ去年のシリーズか本当にね、一昨年のシリーズどっちかを使いましょうということで、
まあ、基本的に最強決定戦とかね、そこら辺を目指してないホークス純正の人はあまり TS の和田選手は必要ないのかなと思います。まあ、あとね、先ほど言った通りね、今年の和田選手結構調子いいんで、シリーズ2 S ランク出ればね、そこそこ強いと思うんですよ。なんでシリーズ2に期待っていうことでもいいと思います。あー、振ってくれないか。どうしよっかな。 2-3 からボール玉いっとく。ちょっとギリギリ。あー、フランカ最後ゲッツーで終わらせたいな。右バッターもこれはゲッツーシフトで、もう外から入ってくるね、このアウトローのスライダーとかカットとかストレートでうまい具合ゲッツー出して終わります。ほら、ゲッツーでしょこれ、狙い通り。